はい、どうも、亀吉鉄道です。ということで、皆さん、明けましておめでとうございます。今回も、今年も、亀吉鉄道、ご視聴いただければありがたいです。この動画、は、1月1日11時に多分投稿されていると思われます。皆さん、亀吉鉄道、亀吉運送、ご覧いただいてますでしょうか？あと、残り進撃入法1.2も、ご視聴いただけたら私も嬉しいです。あと、チャンネル登録、高評価も、あと、ベルマークの通知のオンもよろしくお願いします。皆さん、今回なんですけども、作業は、ございません。みていくんはこちらの、私が改造した車両たちになります。ちょっと早送りしますね。では、9番、乗ってみましょう。乗車。9番？いや、8番ですね。
後で、9番に乗り換えたいと思います。あちらに9番が止まってます。さあ、9番のとこに行きます。今回は、速度は45っていうことで、45キロの速度しか出せません。飛騨、宗四国行き、まもなく発車いたします。それでは、短いですが、今回はここまでさせていただきます。ご視聴ありがとうございました。またね、バイバイ。チャンネル登録よろしくお願いします。あと、高評価もよろしくお願いします。通知の、ベルマークのオンも、もしよければ、届いてもらったら、新しい動画の通知ができます。あと、このチャンネルではないんですけども、実写動画や、亀吉鉄道、亀吉運送の動画を、順次アップしていきたいと思います。その時になったらまた予告動画っていう感じで出させていただきます。それじゃあまたね、バイバイ。
よし。それでは、最後は、バイバーイ。